ご機嫌いかがでしょうか。今日はですね、以前オフザマイクのインスタグラムの方で質問を募集してたと思うんですけれども、100問100答的なね、ここで焚き火をしながらやっていこうかなと思っておりますので、お楽しみください。じゃあ行きましょう。うわー出た、その2択。いやいやハーレーでしょ絶対これに関してはどっちもです。はい、だって冬は車がいいですよ寒いんだもん僕はもうそれ以上に望むものはないですね。